産声を上げたのは1977年になります。77年ですか。もうじゃあ30年、ちょうど今年30年、産声を上げてから30年目。一番最初ウェハースがありましてですね、はいはいはい、それを、まあ、ドイツで馴染みのあったお菓子なんですけど、はい、ええ、それを日本で子供たちに美味しく食べてもらう方法はないだろうかということを考えた時に、やっぱりお菓子を楽しく食べるプラスアルファの効果で、はい、要は異なるデザインとですね、うん、機材の入手というのが非常に容易にできると、そういったものは一つシールといったものがあったので、それを組み合わせてじゃあ提案したらどうだろうかということが始まりです。一番上がれた時っていうのはどのぐらい出たんでしょうかね。はい、ですね、ピークが一応公式に出るのは年間で約4億個。子どもたちにうちとしてはですね、自然なこう舞台を与えて自由に遊んでいただけるような、まあ、環境を作ってですね、うん、シールの方を楽しんでもらった方がいいんじゃないかということなんです、うん、はい、で要は断片的な情報をシールの裏とかを見ていただくとですね、ちょっといろんなこう、うん、コメントみたいなのが書いてあるんですけども、はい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 、そういったものをですね1枚読んで楽しい、うん、で複数読むとですね、まあ、もっと楽しいとか、うん、要は友達同士とか、うん、まあ、兄弟お兄ちゃん弟でもいいんですが、まあ、話題とかコミュニケーションが広がっていくんじゃないかな、そういうことで、まあ、ストーリー性をつけてですね、うん、1枚買って楽しくて、もう1枚買ってみるとまた違う謎が隠されるというような、子どもたちのまあロールプレイング的なですね、遊び方ができるんじゃないかなというところが一つありました。イラスト、はい、これどなたが描かれているんですか。イラストはですね、基本的にビックリマンの中で各々のシリーズによってそのまあふさわしい、まあ、担当の方をうちの方がですね、デザイナーさんとかイラストレーターさんとお会いしながら、はい、やっぱりその癖がいろいろあるもんなんで、その企画をですねうまく最大限に表現していただける、まあ、デザイナーさんなり、そういった方とお仕事をするような形になってますね。そうか、いや、いいロケでしたね。うん、もう素敵なロケでしたよ。これ美味しいですね。でもね、うまいね。これこれでも僕らの小学校の時は、うん、これ捨てる人がいるんです。もうだから僕らってお金がない子は1個2個でこれを買うわけですけど、はいはい、お金持ち、僕の学校で古川君、古川君はもうこれ絶対箱で買して、箱で買ってシールだけ抜いてこれ捨ててくんですよ。それを我々みたいなやつらがお菓子拾いに行くんです、はい、なかなか出ないんですよ、シール。欲しいやつらですよね、キラキラ系のやつは。どうですか、何が出ました、何が出ました。僕は助けタートルキャブです。全然今のは別なんですよね、キャラは。何がいる。私可愛いよ、十字架天使、女の子チックな。あ、可愛い、さすが。これすごいでしょ、うん、腹ペコリコなんすか、この腹ペコリコ。さすがにね、チョコ拾ってた世代チョコ拾ってた世代よね。でもこういうの出るとなんだよってことになるんでしょ。こういうのはなんだよ、これかよみたいな。別に集めてない。僕はそう、ただあるんですよ、集めてる人で有名な人がいるんですよ。作家の中田秀さんがビックリマンマニアで言うで、海外から取り寄せてて、今でも何年か前ですね、何年か前に1回またリメイクされた時に海外から取り寄せて、開けたらセントハットトリックが出たとかの喜びをブログで伝えたりするっていう。本当ですか。チョコもすごい美味しい、最高みたいな。世界中転々としてるのは、うん、それを探す旅なんじゃないですか。ここならあるんじゃないか。自分探しみたいなこと言ってますけども、チョコ探し、レアカード。でも海外でもすごい売ってるんだ。いや、まあ、取り寄せてる、取り寄せてって言ってるじゃないですか。